日本茶、日本食、どっちも大好きなんですよね。自分は本当に大好きなんだけど、最近まで日本茶と日本食につながっているところがあると、気づかなかったんですよね。でもあります。スティーブ的視点のスティーブと言います。チャンネル登録をよろしくお願いいたします。約10年前から、主に車の YouTuber としてやってきた俺は、半年ぐらい前に星、これ星って書いてありますよね。星というブランドを立ち上げました。大判焼き屋になりました、アメリカで。なんかね、日本とアメリカでつながっているところが何があるのか。日本車はもちろん一つがある。と、日本食。日本といえば日本食。アメリカ人に聞くと日本といえば寿司とかにすぐなる。天ぷらとかになる。日本車の話になる。どっかにつながっているところがあるんじゃないのかなと思って、こういうことを考えてみました。特に車好きな俺ら、このチャンネル見てくれてる方の中で車好きな人が、ノーマルで純正の車を買って、もしくは旧車だったら旧車はそのままオリジナルのものを買って、いじったり、ホイール変えたり、色を変えたり、ラッピングしたり、車高を落としたり、エンジンのチューニングしたりすることが楽しいことなんですよね。車好きとしては。自分のオリジナルなもの、他にもたくさんある。中では自分のものは自分なりに作ってきた。で、いろいろ改造できるんですよね。日本食、もう食べ物。日本食と限りないんですよね。どんなものでもアレンジできますよね、いろいろと。全く料理に詳しくない俺でも、大判焼きを選んだ理由が一つがあります。伝統のある、昔からある、丸い、簡単な美味しい日本のストリートフードをいろいろなアレンジができることが面白いと思う。改造しやすいある意味では。車的に考えると。この丸いものに何を入れるかによって、丸いものの表に何を焼き付けることによって、オリジナルなものが作れますよね。簡単にオリジナルなものが作れる。車もそうなんですよね。簡単じゃないかもしれないけど、色を変えたり、車高としたり、ホイール変えたりする自分の自由であること。料理も、やっぱり自由があることは最近気づきました。90年代から、特にもう91年から日本に行ったり来たりしている俺から言わせると、日本人って、日本食、日本にある海外の食べ物、フランス料理、中華料理、アメリカン料理ってあるかわかんないんだけど、アメリカのハンバーガーでも日本人らしくこだわって、すんごいもの、もしかしたらある意味ではもっとあったものを改良されて、日本に今あるフランス料理、中華料理などが世界一のものだと言われても、世界一のものとして評価されてもおかしくはないぐらいすんごいいい感じに改良されたんですよね。アメリカ人として長年日本を見てすごいなと思うところが、その改良の力というか、センスというか、もともとあったものを基づいて、よりよくプレゼンテーション、よりよく味を出す、よりよく美味しくものを作る、アレンジをすること。もちろんフランス料理はベースあるんだけど、多分日本人の口にこうすれば、日本人にはこれもっとこうすれば合うんじゃないかという考え方。アメリカ人として日本を見てすごい憧れのところなんですよね、そこが。日本用にもっといいものをベースにあったもの。もちろん新しいものをいろんな開発とか発明とか日本ももちろんすごいんだけど、あるものをよく改良することがすごいだなと思って。大判焼きをやろうと思った時からも、日本人じゃないんですけど、そこまではできないかもしれないんだけど、オリジナルで改造しやすい、ベースがあったものを、今度オリジナルでテキサス、アメリカ、アメリカ人の口に合うようなものを作っていきたいなと思う。ただ、それやりながら、もちろん日本の伝統のその味、美味しさを残しながら、あんことかそういう味はね、伝統的なんですよね。カスタードクリームも日本にもある。でもそれ以外もいろいろできるんですよね。ベースとしてあるこの丸くて美味しい。アメリカだったらワッフルという感覚になるんですけど、中にいろいろ入れられますよね。ストロベリークリームチーズはストロベリーチーズケーキっぽくて美味しいものできますよ。もう作っちゃいましたよ。その他にもチョコクリーム、そして抹茶クリーム、日本といえば抹茶とかってすごい
改造するのが楽しい。改造すればするほど、いろいろ改良すればするほど飽きないんですよね。新しい考えが出てくる。常に新しいアイディアも考えられる。今度テキサス、アメリカのテキサスと日本の大判焼きをどうやって一つにするのか。肉、バーベキュー、テキサスといえばバーベキューですよね。中に取り入れたりとか、サンドイッチ、ポークで作ったりとか、いろんなアイデアがあって、近いうちにもうカフェをオープンするので、星カフェはテキサス州でオープンするんで、いろいろ試してみたいなと思います。自分の定義じゃなくても、発想、その考えが自分と自分の周りにいる日本好きな外国人、もしくはアメリカに長く住んでる日本人のアイデアもいっぱいあると思うんですよね。オリジナルでものを作っていくのは面白いなと思う。日本に行くたびにいろんなインスピレーションをいただきますよね。この間、竹下通り、原宿のクレープ屋さんの、友達のクレープ屋さんのところに行って、クレープは今やる予定はないんですが、インスピレーションになりますよね。いろいろアイディアを、このクレープ業界の中に激しい競争の中ではどうやってオリジナリティを作っていくのか。日本人にはすごい、それはね、その力がある。昔からはね、勉強させていただいてます。まだまだ勉強中なんですけど、自分も同じく美味しく、オリジナルでもっとベースのある日本のものをアメリカ人の口に合うようなものを出してきたらいいなと思いますね。面白いのはね、車もそうなんだし、日本食もそうなんだけど、オリジナルなアイディアが、例えば、パンケーキ。ね、パンケーキみたいなものは、もしかしたら、ヨーロッパか、アメリカ、日本にも行って、日本で今度さらにすんごいパンケーキができた。スープレーとか、いろんなオリジナルアイディアが、今度また日本から逆輸入っていう形になるのか、そのアイデアを見て持ってきて、俺も結局そうなんだけどね、コピアとかそういう真似とかじゃなくて、アイデアを基づいてオリジナリティ。そしてもう一つが俺の考えの中で、車もそうなんだけど、日本の良さ、日本の車の強さ、良さ、素晴らしさ、そして日本食の美味しさを知らないアメリカ人に紹介することが楽しいことなんですよね。アメリカ人に知られてない日本食を紹介すること。そしてそれをベースにしたこのオリジナルな、このさらにテキサスの人の口に合うようなものとか。大判焼きもそうだし、おにぎりもそうなのかな。他の日本のものの中で、日本でできたアイディアを逆にアメリカで今度改良して、日本に今度逆輸入っていうのはいずれあるのかな。面白くないですか？面白いですよね。お互いにリスペクトするのは大事なんだけど、車だろうが、文化の違いだろうが、食べ物だろうが、何でもそうなんだけど、お互いにまずリスペクトすること。でもその前に自分をリスペクトすること。自分の国、自分の文化、自分の伝統。愛国心ですよね。自分の国を愛すること、自分の国の国民としてのことを愛すれば、他の国の違いなどもリスペクトできる。そしてそのいいところをピックアップして、自分なりにもう作ること、自分なりに改良することとか、良くすることとか、ちょっと違った感じで美味しい。もともとあったその国の人たちから今度見て、わ、すげえなーってなるように努力することが、すごいことだと思うよね。俺はアメリカ人としてすごい誇り持ってます。でも日本大好きです。日本人も大好きです。だからこそ、両国の文化をなんか一つに、そういいところをピックアップして一つにしたいなっていう。車だろうが、食べ物だろうが、面白いところ、お互いに本当に勉強になれるようなところいっぱいあると思うからこそ、こういうのをやってますね。ですよね。はい。星っていう名前の背景にはちょっと一つだけ言います。星ってスターですよね。日本の改造車とか日本車にはよく星のロゴとか星のマークがよくあるんですよね。トラックになるとデコトラは、一番有名なデコトラは一番星ですよね。一番星。テキサスってローンスターステートと呼ばれてます。一番星って簡単に訳すると。の意味なので、そしてあとはね、発音しやすいですよね。大判焼きとか今川焼きとかああいうのはね、発音しにくいし覚えにくいんだけど、星っていう簡単だし、発音の間違いとかもないので、星という名前をピックアップしたきっかけだったんですよね。その考えだったんですよね。この星のロゴの入ってるものと、また、スティーブ・テキシテンのチャンネルの日本とアメリカのことを大好きなチャンネルのこういうブランド品っていうんですか。こういう商品があります。steve'spov.jp と Amazon Japan でスティーブ的視点を検索していただければ出てくるので、キャップとステッカーと
こういうパーカーもありますので、よかったらチェックしてみてください。これからも日本とアメリカのためにプラスに少しでもなるように活躍できたらもう頑張りたいと思います。チャンネル登録の方をよろしくお願いします。ではまた次回まで日々前進前向きにサムズアップ的にやっていきましょうね。よろしくお願いいたします。失礼します。